フォルツァント、スフォルツァント、リンフォルツァント、わからん。こんにちは、トロンボン奏者の原由香です、今日はですね、アクセントの記号について解説したいと思います。フォルツァンド、スフォルツァンド、リンフォルツァンドなど、全部皆さんご存知でしょうか。まずフォルツァンドから行こうと思います。これは、そのフォルツァンドと書かれた音を前後よりも少し強調してという意味ですね。アクセントとの違いはまた後ほどご説明したいと思います。次に、よく目にすることもあると思います。スフォルツァンドですね。これは SFZ だったり SF と略されることもあります。これはスフォルツァンドはフォルツァンドよりも、もう少しやや強く強調してという意味で使われることが多いですね。楽天によっては、フォルツァンドもスフォルツァンドもほぼ同じ意味、強調してということでまとめられることも多いんですけども、作曲家によってはフォルツァンドとスフォルツァンド使い分けて、同じ曲の中でこれはフォルツァンドだけどこっちはスフォルツァンドというふうに使い分けている方もいらっしゃいますので、その場合はスフォルツァンドの方が少し強調を強く、より強くするといいと思います。覚え方なんですけれども、とにかく S がついていたら強いと、より強いと覚えていただくといいかと思います。フォルツァンドは FZ ですね。そしてスフォルツァンドは SF もしくは SFZ というふうになってますので、S がついていたらより強いスフォルツァンドだと覚えていただいて、 S がついてないときはフォルツァンドというふうに覚えると覚えやすいかなと思います。次にですね、リンフォルツァント、これ聞いたことありますでしょうか。私今回いろいろアクセントについて調べていて、見つけたアクセント記号ですね。まだ演奏するときに出てきたことはまだないんですけども、もしかしたらこれから出てくるかもしれないので、出てきたときに役立てていただきたいと思います。リンフォルツァント、これは、やや強調してという意味ではフォルツァンド、スフォルツァンドと似てるんですけども、何が違うかと言いますと、少し指示の範囲が少し広いイメージですね。フォルツァンド、スフォルツァンドは単音に対して一つの音に対してついてることが多いんですけども、リンフォルツァンドはワンフレーズであったりその周辺、少しだけ広い範囲についてることが多いようです。そしてリンフォルツァントはもう少しこうフォルツァントとかスフォルツァントよりも少し豊かなイメージですかね、幅広いようなイメージで使われることも多いみたいですね。なのでもしリンフォルツァントが出てきたら、周りの方にこれ知ってる、あのレアな、アクセント記号だけどこういう意味だよとぜひ教えてあげてください。このリンフォルツァント、フォルツァントやスフォルツァントと、強さの度合いはどれぐらい違うのかと言いますと、やはりスフォルツァント、フォルツァントは単音についてますので、かなり鋭めですね。リンフォルツァントはもう少しこう幅広くついてますので、まあややそれよりも控えめかなというふうに使ってる作曲家の方が多いみたいです。はい、では次にですね、じゃあアクセント、こういうアクセントですね、もしくはこういうアクセントあると思いますが、そういった音符に対して、記号で書き込まれているアクセントとどう違うのかということをご説明したいと思います。まず、横型の普通のアクセントですね。これは、よく出てきますね、少し強調してという意味ですが、これよりも、少し鋭め強めのアクセントがこの縦型のアクセントというふうになります。上の方の音には、ね、こうついてたり、下の方の音にはこうついてたりしますけども、これの縦型と横型の違いは、まず縦型の方が少し強いということですね。ではこの横型と縦型のアクセント、そして先ほどご紹介した、フォルツァンドやスフォルツァンド、リンフォルツァンドとの関係なんですけども、大きさの度合いをもし順番に表すとしたらこんな感じです。はい、横型のアクセントよりも縦型よりもリンフォルツァントよりも、フォルツァント、そしてスフォルツァントという感じですね。もし順番に表すとしたら、こんな風に使い分けるとちょうど良くなることが多いと思います。このフォルツァントやスフォルツァント、これは、その曲層の中で、どんな大きさかっていうのはとっても違いが出てきます。例えばフォルテやフォルテッシモの中で出てきたスフォルツァント、フォルツァントとかなり強いですよね。それに対してピアノやピアニッシモの中で出てきたフォルツァント、スフォルツァントっていうのは、先ほどのよりは
かなり弱いかもしれません。曲層によって同じフォルツ&スフォルツ&でも、大きさや強調の度合いがかなり変わってくると思いますので、どんな曲層の中で出てきたフォルツ&スフォルツ&なのかをぜひ注目して表現してみてください。今回ご紹介したアクセントなんですけれども、これは、あくまでも作曲家であったり、あとは時代によって使い方が多少異なったりもします。あとは曲によって使い方が違うということもあると思います。ですので、この大きさの違いや、どういう風に吹き分けようっていうのに、こだわらずに、それよりも曲層ですね、曲の雰囲気に、どれが合うかな、今自分はどういう風に表現したいかなということをぜひ優先して、表現を選んでいただけたらなと思います。でも一つの表現の、仕方の、ルールですね、作曲家の方がどんな気持ちを込めてこの FZ を書いたのかであったり、このアクセントはなぜここに書いてあるのか、わざわざやはり手だったり打ち込んだりでわざわざ書いてあることですので、作曲家の方には必ず意図があると思います。ですので今の大きさの違いだったり使い分けを参考に、ぜひその表現の幅を広げながら選んでいただけたらなと思います。もう一つでは、このスフォルツァンドやフォルツァンドはフォルテやフォルテッシモなどとはどう違うのかなというところなんですけども、これは、指示されている範囲が違うんですね。フォルツァンドやスフォルツァンドは、単音に一つの音についています。ついていることが多いですね。それに対してフォルテやフォルテッシモっていうのはもう少し広い範囲、広い曲層ですね、ここから先の曲層はこうなりますよというかなり広い範囲に対して書いてあることが多いですので、その違いをしっかりつけながら、単音に対しての指示なのか、フォルテフォルテシモのように広い範囲なのかっていうところで見分けていただいたら、吹き分けていただいたらいいと思います。あとはですね、アクセントというのは強ければいいってもんでもないんですね。アクセントがついていたらただ、力任せに強く演奏すればいいというわけではありません。その曲の雰囲気であったり、その時表現したい空気感だったり、こう色だったり、その時表現したいものがあると思います。それに合わせてアクセントも、使い方を変えていくといいと思います。例えばアクセントというのは強調してという意味ですので、強調の仕方っていろいろありますよね。例えば、力強く演奏するのも確かに強調されるんですけども、もしかしたら少し長めにたっぷり吹くとそこが強調されるかもしれません。逆に少しポンと、その音だけ軽くしてみるのも強調になるかもしれません。それは周りの曲層であったり自分の表現によってまた幅が変わってくると思いますので、強ければいいってもんじゃないというアクセントを覚えておいてください。ぜひいろんな表現の仕方でアクセントを強調させていただけるといいと思います。こんな風に動画を撮っていると私自身もすごく勉強になるんですね。ちょっと覚え間違えていることなどをしっかり、訂正できたり、すごく勉強になるので、動画を始めてみてよかったなと思うことの一つですね。皆さんもぜひ何かご質問や、リクエストありましたらコメントでぜひ教えてください。どんどん答えながら動画を作っていきたいなと思います。新しい動画に気づきやすくなるようにぜひチャンネル登録をよろしくお願いいたします。それではありがとうございました。